エロは遺伝する。皆さんこんにちは、イベゾーです。今回は神なき世界の神様活動第8話について語っていきたいと思いますので、よかったら最後まで見ていってください。このチャンネルでは普段アニメの感想や考察などを投稿しておりますので、ぜひぜひチャンネル登録してから見ていただけるととても嬉しいです。はい、ということで神活第8話だったんですけども、皆さん見てますか？こちらね、まあ、低予算神アニメと言ってもいいんじゃないですかね。今回もまた神回だったんですよ、8話が。めちゃくちゃ良くて、話がもう語りたかったので、ちょっと今回ね、語らせていただきたいかなと思うんですけども、そもそもこの8話がなんか延期されてたんですよね、一周。先週本当はやる予定だったんですけども、なんか諸事情により延期っていうことで、延期してたんですけども、まあ、その延期にそぐわない内容というか、めちゃくちゃ良かった。延期した甲斐があったなっていうか、すごいよく作り込まれてたし、作画もめちゃくちゃ気合入ってたし、まあバンバンこう過激、かなり内容が過激なので、そこでテコ入れというか、そこで修正せざるを得ない部分がね、なんかいろいろあったんかなみたいな思ったんですけども、まあ大満足の8話でしたね。その、まあ、どこから語ろうかな。まあ、ダキニ、ダキニとの最終決戦ということで、まあ、全部終わったんですけども、まあ、そのダキニのね、戦い、戦闘モードになったダキニが、攻撃した時にみんなに陰謀がつくんですよね。みんなに、アータル、アルラル、ミルリル、シルリルかな、あの3人と、あとユキとか、ユキトにもついて、もう爆発したよね、欲が。欲爆発してたし、アータルのおほごえたまんなかったね。いや、このね、バカさ加減、このバカさ加減からの感動みたいな、この緩急というか、すごいいいんですよね。こういうところもまた面白くて、ここら辺もっと語りたいんですけど、このこれを語るとね、ちょっと YouTube 上あんま良くないので、まあ、抑え気味にね、ここら辺あんまり語らずにいますけど、たまんなかったね。めちゃくちゃいい仕事しましたよ。みんなの表情も良かったしね、控えめに言って最高でしたね。みんなの欲が爆発して、もう、ユキトがもう我慢できなくなるってところでね、ギリギリ御霊が助けてくれるんだよね。御霊と前立腺信者を連れてきたリシュによって助けられるんだよね。もう御霊がこう御霊がまた面白くてさ、なんか、まあ、ユキトに、お願いされて本物の神様に、土下座にしに行くんだよね。なんか、まあ、ユキトにお願いされて、そのダキニの力が借り物なんだったのらしいんだよね。本当は本物の神がいて、その神の力をあくまでも借りてるだけっていうことで、まあ、本物の神である御霊がそのダキニの力を持ってる神様に会いに行って、その力ちょっとでいいから止めさせてくんないかみたいなお願いをするんだけど、まあやっぱりいつもの御霊ちゃんでね、こう土下座しまくるんだよね。土下座しまくってさ、ユキトのため、ユキトのため、ユキトのためって、ユキトのために、もう血の涙を流しながら恥ずかしい気持ちを我慢して土下座する。あんな可愛い見た目してるけど、マジモンの神だし、その相手も神様だから、同じ神として恥ずかしいみたいな、もういいよみたいな。そこまで言うならいいよみたいな感じで、ちょっとだけ力を止めてくれて。でもそれを、このダキニには本当のこと言わずに、いや、ちょっと止めといてよみたいな、かっこつけて言うのが、また面白いですよね。他の神には相変わらずすごい冷たい態度取られてるね、御霊ちゃんがね。まあ、神だけじゃないか。みんなに冷たい態度取られてて、まあ、かわいそうなんだけど、面白いで。で、逃げ出す。で、それで、状況が悪いと思ってね、逃げ出しただけにを、ロイが止めるんですよね。ロイが止めるんだけど、ここもまた面白くてさ、ロイが、ユキトに吹き込まれるわけよね。こういうことすれば、御霊ちゃんが惚れるよ、みたいな。あとは、わかるよな、って、こう。ね、吹き込んで、それをね、もう真に受けたロイがこう止めて、これでいいんだよな、って言って。女性陣ドン引きしてるみたいなね。女性陣ドン引きしてるけど、まあロイ。で、その隙にロイごとアータルがダキニのことぶっ倒して倒すっていうね。いや、いいですよね。この女性、ロイに対して女性陣がドン引きしてたのも、同時にスッキリさせてくれるっていうね。アータルないい仕事をしましたよね。
で、まあ無事、ダキニ倒すことできたんですけども、ダキニがね、まあかわいそうというか、まあ、うん、悪いやつではなかったなっていうのが今回の話でわかるんですよね。というのもダキニがその陛下から子作りをやめさせろって言われてたんですよね。ダキニっていうのは愛の、司る神様っていうか管理するのが役割だったから、むしろ人の、まあ、そういう愛情とか、まあ、欲とか性欲とかそういうのを、全面的に肯定して、人類を育んでいこうみたいな、そういう役割だと思ってたんだけど、むしろいや子作りやめさせろって言われるんだよね。自分たちでも人工的に人作って管理するから、もう徹底的にそういうのやめさせてくれって言われるんだよね、うん、めちゃくちゃ不満そう。まあそれは不満なんだけどさ、ね、本当はその逆を真逆をやりたいわけだから、だけには、うん、でもうこれもさ、ちょっと現実にというかあり得る話っていうのがまた怖くて、日本今現在さ、少子高齢化、どんどん子供が亡くなってきて、まあ医療技術とかね AI とか発展してってさ、ガチで人工的に人とか作って管理するっていう未来がこの先ありえそうだし、この話自体もなんか未来の世界みたいなのが舞台になってるから、なんかちょっと考えさせられる話だったなって思いましたね、うん、でまた話、まあ、戻ってダキニの話になるんですけど、そんなねダキニが活動してるうちに、こうどんどん人がこう なんていうの性欲がなくなったり性知識がなくなるっていうか、そういうのを全くない人類が生まれてくるようになってしまったんだよね。でやばいなって思ってる時に、一人その禁書を読んでるエッチな本を読んでる女の子がいるわけよね。お、なんかやべえやつ、面白い子いるなってことで、ダキニがその子を気に入ってこう一緒に遊ぶようになるんだけどね、なんかエッチな大根大根で興奮したりとかね、いろいろ仲良くしてたんだよね。でも隔離に落とされて追放されて、まあ結局死んでしまうと。でその死亡し、その死んでしまったのを見て、いやこんな世界変えてやるってダキニは決意して、こう戦うというかね、今に至るっていうことで、だからまあどっちかっていうと、まあこっち寄りっちゃこっち寄り、別に敵ではないよね、うん、っていうところで、なんとその女の子がね、うん、そのトーカって女の子がディッシュのお母さんだったんだよね、うん、まさかのつながりがそこであったということで、ね、まあ、冒頭でも言いましたけど、エロは遺伝するんですねエロは遺伝してたんですよね。もうがっつり遺伝してて、うん、なんかちょっと確かに似てる雰囲気はあったんですけども、うん、まさかあの子供だったとは。でそのなんか女の子自体、トーカ自身も子供だったから、その子が子供を産んでるっていうのもだいぶカオスなんですけどもね産んでると思わないじゃん、うん、ってことはやるだけやって捨てられたみたいな感じになってるからさ、まあ、かわいそうだよね。でリシュがね、トーカの子供だって知った時に、こうダキニがね、こう泣きながらリシュに抱きついて終わるんですけども、ここがね良かったですね。この気づくわけよね、ああそっかで、世界を歪めてしまったのは自分だったんだって、この世から愛を消してしまったって、うちのせいでごめんねって、トーカ大好きだよって言うんだけど、この冒頭でも言った通り、愛が大好きな神様、そういうことが大好きで、その人のためにやろうって思ってたのに、気づいたら自分が世界を滅ぼすことをしていたっていうね、言われた通りやってただけなんだけど、まあ、多分その最初はあんまりよく考えてなかったんだよね。でもこう気づいたらそういうことを、結局自分自身がやっちゃってたしっていうことを気づいて、その愛の神様が一人の女の子を愛したことによってそれを気づくっていう、なんかエモいですよね、うん、すごいなんかいい話だなって思って、てっきりね、もうエロとギャグだけのね、バカなアニメなのかなと思ってたんですけども、まさかね、感動の話を持ってくるとは思わなくて、結構これがなんか安っぽい感動じゃなくて、いい感動だったんですよね、意外にも。ペラペラの感動じゃなくて、しっかりなんか泣ける感じの、しっかり泣ける感動の話で、めちゃくちゃ良かったな。まさかこんなオチになるとは思わなくてね、びっくりさせられましたね。うん、本当めちゃくちゃいいアニメだなとね、改めて思いました。
はい、ということで以上、神活第8話の感想と解説でございました。このチャンネルではね、毎週アニメの動画を更新しておりますので、よかったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。